Illustration Radio by Tamurapan. どうも、タムラパンです。皆さんいかがお過ごしでしょうか。皆さんクイーンズギャンビットというネットフリックスでやってたドラマ見ましたか？チェスのお話なんですけど、まあ、ウィキペディアによると、まあ、クイーンズギャンビットとは、アメリカの配信ドラマである、冷戦期を舞台に、チェスの天才少女を描く。原作はハスラー。原作は、ハスラー、地球に落ちてきた男で知られるウォルター・デヴィスによるクイーンズ・ギャンビット。なんかすごく面白くてさ、うわーっと見ちゃったんですけど、やっぱ結構周りも見た人いましたね。まあ、女の人が主人公で、でもまあチェスの映画時々見るけど、なぜチェスとか、こういう、なんていうんですか、この競技というか、物語がどんどんこう、切な、自分自身を苦しめるような展開になっていくんですかね。そういう競技というか、まあ、精神の戦いみたいなところがすごく大きいからですかね。まあなんかこういうさ、ゲームというかテーブルゲームっていうのかな、こういうのも。といえばさ、私が思い出すのは、私自身はチェスは、そんなに得意じゃないんですが、将棋も、そんなに得意じゃないっていうか、できないんですけど、将棋崩しはよくやりました。将棋のさ、こう、蓋にたくさん駒入れて、サンって、さーって持ち上げて、スーって、こう、一つ一つ取っていくのね。で、それがなんか、音を立てたら負けっていうやつ。あれをやるのが結構昔から好きでしたね。小さい頃の、なんかこう、家族でやる遊びといえば、それをすごく思い出す。なんかお正月とか、もう二度とないだろうなという光景だと思うんですけど、こう私の家はいろんな親戚がお正月に集まる家で、それで、ある部屋はなんか麻雀部屋みたいな感じだったんですよ。で、いつもそこになんかおじちゃんとかが集まって、でこう私はもう全然小さい頃でさ、ものすごい煙がもくもくあって、しけもくがたくさん置いてあって、もう今だったらちょっと信じられないっていう空間かもしれないですけど、なんかこうガラス越しに見るとすごく中がなんていうのかな、雲に覆われた世界みたいな感じで、子供心にはなんかその世界が神秘的というかさ、でその中にちょっとこう入って、おじさんたちの麻雀のこう手をさ見たりして、でちょっとこうやって口に出したりして、で怒られるってねそういうのが私にとってこう楽しい遊びだったんですよね。でなんかそういうところに行くとさ、おじさんとかがみんな食べてる、こうおつまみとかさもらったりして、あーなんか楽しかったな、楽しいっていうか本当にすごい空間だったなって思いますけど、まあそれが私のなんかそういうなんかゲームというかね、対戦ゲームの思い出かな。あとはなんかそのお正月の流れで言うと、こうみかんをさ、テーブルに剥いたみかんをね、一房一房をこう置いて、てかさ、それに針、糸を通した針で、ちゃんと一応その針先は火で炙って消毒して、でこれも家族でやってたんですけど、その針にさ
針をこうやってみかんに、みかんのそのね、一房にピュッて投げて刺して、で、その針じゃなくて糸をこうピューッと掴んで、みかんも一緒に持ち上げたら勝ちっていう、なんかそういうゲームもやってた。あれはどこから来たゲームなのかちょっとわかんないけど、すごく、あれはお好きでしたね。まあ、なんかちょっと釣りみたいな感じもあったのかな。でもそのみかん刺しゲームも、なかなか私の記憶の中で、ずっと残っている景色ですね。あとは何だろう。あとなんかこうさ、お茶碗にサイコロを2つこうやって振って入れて、で、あんな、どういうふうにするんだっけな。そういうなんかチンチロリンっていう遊びもあった。それは多分このお茶碗にさ、サイコロ入れた時にチンチロリンってなるからチンチロリンだったと思うんですけど、それもなんか楽しかったですね。なんでこういうゲームいっぱいやってたのかなと思うけど、でもそれこそあんな黙々部屋の麻雀シーンはもうなかなかもう見ることができないんだろうなと思うとちょっと寂しくもありますが、まあそんな感じで今日はチェスの駒を書いてみました。でさ、なんかチェスの駒の名前って本当にさ、素敵な名前が多いよね。でも私はなんかポーンがなんか好きで、そのポーンの役割を調べたらなんかそれもすごい好きで、だからポーンを書いてみました。じゃあ今日はここまで、皆さんありがとうございました。それではまた。